情念司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、始まりました。皆様チャンネル登録をよろしくお願いします。あのね、まあ世の中ね、いろいろこう不測の事態って起こるわけですよ。まあこの3月に起こったね、まあこの流行り病によるね、この株式市場の大ショック、マジでビビりました。マジでビビります。本当にね、景気もどうなっちゃうんだろうということでね。で、私ね、あのまあこう見えてもですね、経済評論家をやると同時に実業家をやってるんですけれども、まあ皆さんご存知の通りね、あのファイトフィットというね、あのスポーツジムもあの実は経営します。でこれ2014年から、まあ今から6年前に始めたんですけど、なんで始めたか皆さん知ってます？なんで始めたかね、あのそれまでね、まあ私あのオンラインサロンね、あの勝間和代さんと一緒にやってきたオンラインサロンありますし、そこをベースにした ASP のね仕組みなんかも売ったりとかして、ネットの商売にまあ偏ってやってきたわけですけど、ネットに偏ってるとなんか怖くないって思ったんですよ。電磁パルス攻撃ドーンでもネット全面ダウンとか言っても僕の商売止まっちゃうじゃないですか。危ないと思ってですね、やっぱり実業もやっぱやらなきゃいかんというところでね、偶然ね、戸田勝也さんというですね、まあ天才経営者ですよ彼は。ね、あのスポーツジムに、あの格闘技のスポーツジムに関しては天才経営者の戸田勝也さんという方に出会ってね、まあ元シュートのね、世界ランカー、まあ世界ランキング1位だった人ですけど、まあ当然現役時代から僕試合見てたんですけどね、戸田さんに出会って、もういろいろ話してもこの人しかいないということで、まあね、戸田道場のフランチャイズとしてね、ファイトフィットというものをね、まあ出したわけです。自分で出資してね。で、こうやってたんですけれども、いざですね、ね、今回の流行り病みたいなショックが起こってみたらですね、なんと、ジム休業しなきゃいけなくなっちゃったという。セーフティーネットで始めたのに、ね、ジムが、セーフティーネットの方が休業になってしまって、家賃はでもその間も払わなきゃいけないんで、逆に経営を圧迫するというですね、皮肉な結果が生まれてしまったというのもね、本当にね、勉強になりました。本当にね、商売、人生はね、勉強だなというふうに思うんです。ね。やっぱりね、まあ、で、逆にね、そのネットの商売逆に、まあ、絶好調になっちゃいましたよね。はい。まあ、だから、ネットだけやっとけばよかったのかなと思うんですけれども、でもそうじゃないんですよ。逆のパターンもね、当然同じ確率であったわけですから、やっぱいろんなところにね、こう分けておく、まあ、ポートフォリオという考え方ですけどね。やっぱこう、卵は一つのカゴに入れてはいけないみたいなね、こうね、相場格言ありますけれども、一つのカゴに入れといたら、カゴ一個落としたら全部卵割れちゃうじゃないですか。やっぱね、いくつかのカゴにね、分散して入れておくということが大事かな、というふうに思うんですね。で、これは、単に株式投資じゃなくて、皆さんのね、人生、まあ、お金の稼ぎ方、これもね、全部ね、こういう発想、繋がるんですよ、ポートフォリオの発想ね。で、こういうことね、あんまり学校で教えないんです。困ったなと思ってね、本を出しました。はい。誰も教えてくれなかった金持ちになるための固有理論ということでね。まあ今のそのポートフォリオの話ね、実は第3章に書いてあります。第3章タイトル、3、それは不思議な数字ということでね、書いてあります。まあ何でも3分割しろという話ですよ。はい。でね、まあちょっとどんなこと書いてあるかね、軽く込み出しだけ読み上げますとこんな感じです。全滅する前に撤退することが肝。手持ちの資産はとにかく3分割する。リーマンショックやブレグジットの時には惨敗。これ私もです。惨敗しました。あ、リーマンショック惨敗ですよ。もうほんと惨敗。ブレグジットも惨敗しました。はい。投資活動を続けた理由。投資と貯蓄の最大の違いとは。投資という柱を、持って、ごめんなさい。投資という柱もさらに3つに。ドルコスト平均法によるインデックスファンド投資。3本目の柱をどうするか。サイバー系、文化人系、リアル系。まだ現金化できていないアイデアを探す。引退していいかどうかを決める基準は無収入生存年数ということでね、まあこんな感じのですね、内容になっております。はい。まあわかります、なんとなくね、まああらゆるものはですね、まあまず大きく分けて3つにね、自分のね、お金を稼ぐためのまあポートフォリオを分けるわけですよ。私はその純粋にね、その投資という部分ね、資産運用というそのまあ稼ぎ口と、あとまあ自分の実業をね、大きく2つね、リアルとそれからバーチャルというかまあサイバーですよね。この3つに分けて、まあお金を稼いでいるわけです。まあどれか1個ぶっ飛んでもね、最後はそのまあほぼ貯金に近いこの投資があるみたいな感じでね、まあ常にこの不測の事態を想像しですね、真の不確実性が顕在化した時も、なんとかやってるようにね、なんとかやっていけるように備えていると。おかげでね、今回のね、流行り病のショックはね、まあヒヤッとしましたけれども、なんとか乗り切りました。まあその理論はね、詳しくこちらに書いてありますので、もしご関心ある方、今 Amazon で予約できますので、ぜひですね、情念司長、誰も教えてくれなかった金持ちになるための固有理論ということで検索していただければと。下に、概要欄にもね、リンク貼ってありますのでね、ぜひご予約いただければというふうに思っております。今日の内容面白いなと思った人は、高評価のボタンを押しておいてください。最後にチャンネル登録お願いします。ガー